千葉県船橋市の薬園台公園に静かに佇む一台の蒸気機関車。それが D51、125号機、通称で51。1938年、日立製作所で製造され、西日本を中心に貨物を運び続けた働き者だ。その走行距離はなんと約247万キロ、地球を62周分。長年の任務を終えた後、1973年にこの地へ移送され、公園の一角で余生を送っている。実は、ここへ搬入されたのは廃車登録の前。つまり、鉄道現役のまま保存地へ向かった珍しい例なのだ。現在は屋根付きで大切に守られ、土日祝には運転席にも入れる。公園で遊ぶ子供たちに、今も鉄の息吹を伝え続けている。